円線で購入されました。冷たい。立ってる。うん。入り口。何も見えないね。めっちゃ綺麗じゃん。あのぐらいまで登っても良さそうな気がする。やったね。今日意味ない。これいいかも。どう？
下まで下るの。あら。見てよ。私が行くの。近いね。これでも遠距離やってる。